会の中間、僕たちはホームページを作る班で活動していまして、一応前回で言われたところとしてアンケートの結果に偏りがあるっていうところを指摘を受けたので、そこをちょっと直してきます。前回は61票アンケート取ったところで偏りがあるっていうことだったので、法政大学のホームページから調べて1万人に無作為に調査した結果の1万人を無作為に抽出して、その中から2559件の回答が得れたっていうデータをもとに、市ヶを調べてきました。で、市ヶキャンパスでサークルに入っている人はその中で約 70% いて、市ヶキャンパスの母数からいくと大体1万人ちょいぐらいがサークルに入っているということなので、この僕たちが作っているホームページを見てくれる人は多いのかなと思います。次になんですけど、ホームページ作る中でメインとなるサークルの紹介のページの項目についてを決めました。で、その項目がサークル名と所属人数と、その所属人数に対して実際の活動においてちゃんと活動している人数と飲みの頻度、あとそのサークルのホームページだったりツイッターのリンクと、あと誰でも見れるようなアルバムと、あと第三者から口コミをかけるようなそういうコメント欄を作ろうと思っています。そのコメント欄っていうのは、その誹謗中傷とかも可能性があるので、それはこの私たちの中で管理して許可制にすることにしました。で、あとはそのサークルからの紹介文と、あとは実際の活動頻度を書こうと思っています。で、あと一応そのトップサイト名も一応決めまして、仮なんですけど、シーサーチャーと法政っていう名前にしました。しました。で、これはその C っていうのがサークルとクラブっていう意味で、サーチはそのままです。で、法政っていうのが分かりやすいように法政つけることにしました。これはちょっと仮なんで、最終的にまだどうなるかわかんないんですけど、この流れでやっていこうと思います。で、今日私たちのパワーポとかやらせてるんですけど、動画を用意しまして、なので私ここで発表させてください。ですね、HTML とスタイルシート、前回どういうものかっていうのを発表したのを覚えてくれてるかわかんないんですけど、それのすごい基礎的な部分、ホームページの枠組みを作るやり方をバンディハムっていうアプリを使って動画を撮影したんで、前みたいな写真だけだとちょっとパッと見とっつきにくいかなと思ったので、これを見てどういう流れでホームページが出来上がるのかっていうのを活用しようかなと思いまして、ホームページを作ったことがある人からすれば本当に基礎的なところなのでつまんないかもしれないんですけど、私とかノブとかは全然分かんなかったんで、その勉強の一環としてやりましたんでお願いします。で、ですね、本来だったらメモ帳とか EM エディターっていうものを使ってHTML とかのファイルを作っていくんですけど、 EM エディターがなんせ有料なんですよ。で、あとメモ帳だと1回例えばまとめてバッて消しちゃった時に戻るっていうボタンがないのでちょっと作りづらいので、今回別のテキストエディターをダウンロードして、無料のものをダウンロードして作りました。で、まず最初にHTML ファイルの作成からやっていきます。で、これは以前も発表したんですけど、ホームページの内容を定義するファイルです。で、
HTML はこういうカッコで閉じたタグを使って入力していきます。ちょっと巻き戻せるかな、大丈夫ですか。で、必ずタグを打ち込んだら HTML とこれが対になっているんですね。必ず頭の開始タグと終了タグを対にさせます。で、このヘッドっていうタグの中にはホームページの内容じゃなくて情報を記載する。例えばホームページのタイトルです。でこれ一応タイトルどうしようかなと思って無難に小田原ゼミナールというページのタイトルのページを作りました。で、これホームページのファイルを保存するときに拡張子を HTML っていうのに指定して保存します。で、ちょっと待って。調子悪くない？インターネットエクスプローラーっていうので開きます。そうするとホームページのウィンドウ自体はまだ何も入力してないんで真っ白なんですけど、上のタグのとこ見てもらえるとタイトルが表示されているのが分かると思います。で、今度は今ヘッドに入力したんですけど、今度ボディタグっていうのを入力していきます。で、ボディタグっていうのはホームページの内容を定義するタグになります。この中にさっき白紙だった部分に表示されるものを記載していきます。今大丈夫ですか皆さん興味がある人だけ見ても大丈夫で、最初にこのリブなんていうのコンテイナーっていうのをリブっていうのはリブのこのタグっていうのは特定の範囲をグループ化し領域を定義する要素ですということで、ホームページの中にこういう領域を作りますよっていうタグです。補足ありますか？大丈夫ですか？はい。で、この中に今から4つのさらに新しい領域を定義していきます。ヘッダー、サイドバー、見てそうっていうのがありまして、で、今このコンテイナーっていう中にこの4つのブロックを指定しました。で、例えばさっきのウィンドウがあったとしたら、まずコンテイナーっていうのが一つの大きな、例えばですよ、まだ位置設定してないんであれなんですけど、こういう大きなブロックを作ったとして、この中に4つのヘッダー、ヘッダーっていうのとサイドバー、メイン、フッターっていうのを作ったことになります。で、これを上書き保存しまして、でさっきのページを保存したんで更新すれば内容も更新されるんですけど、まだ領域を指定しただけで何も打ち込んでいないので、もうウィンドウ自体はまだ白紙のままです。で、この中に例えばですけど文字を打ち込んでいきます。で、更新するとこんな感じでヘッダー、サイドバー、メイン、フッターっていう4つの領域があるよっていうことを
指定されてるんですけど、まだその領域の大きさとかをスタイルシートでレイアウトを決めてないので、こんなすごいそっけない感じな状況になってます。でここからスタイルシートを作成していきます。で新しいファイルを開いて、これも EM エディターじゃない、テキストエディターで作ります。でこれも拡張子をさっき HTML にしたのに対して.css っていうのにして、さっきの HTML が書いてあるかな、よいしょ、こういうファイル保存しました。で今保存したのがこれですね。っていうのが私のパソコンの中に入ってるって思っておいてください。はい。で、スタイルシートの入力の仕方。さっきはこういうタグでこうどんどん入力してたんですけど、今度はこういうやつ。入力の仕方をして、セレクタっていうのはスタイルを適用する要素。例えばさっきヘッダーっていうタグを、合ってますか、大丈夫ですかヘッダーっていうタグを HTML で定義しましたよね。だったらここに HTML じゃない、ヘッダーって書いて、プロパティっていうのは例えば、ヘッダーの高さを設定します、幅を設定しますっていうプロパティと、それに対する値です。でこれをどんどん打ち込んでいきます。でこの今打ち込んだマージン、パリングっていうのが何かっていうと、この図なんですけど、なんとなく見て分かりますかマージンっていうのは、例えば今ボディっていう、ここに B しかないんですけど、ボディのマージンとパリングを設定しました。マージンっていうのはこのボディっていうボックスの外側の4枠で、パリングっていうのはその中に内容表示されるこの間の余白です。で次さっきやりましたここの全体のコンテイナーっていうセレクターの、これが幅です。幅900ピクセル、高さ 100%。でこの幅とか高さとか大きさはピクセルっていうのと、あとパーセント割合、どちらでも指定することができて、例えばパーセントっていうのは、これがホームページのウィンドウだったら 100% に対して 100% に表示されます。これを50にしたら全体がこういうふうに表示、900ピクセルあって 50% だよみたいな感じです。